ゲゲの鬼太郎の作者、漫画家の水木しげるさん。東京の自宅の倉庫で、世界各地で集めた妖怪や精霊の彫刻と触れ合うのが、今何より楽しみです。これはパプアニューギニアの川に住むワニに似た女性の神様。日本の伝説のヤマンバと似ているといいます。お腹にも足の先にも、そして後頭部にも顔のある妖怪の像。目には磁力を持つといわれる宝貝がはめ込まれています。舌が体よりも長く伸びるマレーシアの妖怪。お尻が前についている妖怪。摩訶不思議な造形は、目に見えない世界への現地の人々の豊かな想像力の賜物だと水木さんは言います。それぞれ我々の考えているのとは全然違ったやり方の造形なり、あの美の感覚、特にその霊をですね、ものすごく導入するっていうところが面白かったものですから、私一人面白がっていくわけですけど、これはみんなが面白がなきゃならんのです。いたずら者の妖怪や、人に取り付いて病や災いをもたらす恐ろしい妖怪。妖怪は大昔には世界のどこにでもあった精霊信仰の名残だと言われます。鳥や木や草花、そして石の中にも霊が宿ると信じられている深い森の中の暮らしを訪ねて、水木さんはこの15年精力的に旅を続けています。マレーシア、インドネシア、パプアニューギニア、アメリカの先住民の村、アイルランド、アフリカの国々、精霊と現地の人々が交わる祭りに立ち会い、伝説を聞き、水木さんはたくさんの絵を描いてきました。世界の妖怪をこう探っていかれると、お国柄ってのはあるんですか？やっぱ世界の妖怪って言ってもあれですよ、やっぱ人間ですから、やっぱり人間という意味では同じですから、だから世界の妖怪でもそれぞれの国によって違いますけども、非常によく似とるんですよ。それは人間がよく似てるよ、のと似てないかと私は思いますね。そうですか、はい、例えばずいぶん南の方に行かれたようですけど。そうです、南方、特に余計なんか私はよく行ったんですけども、私が最近思うのには、ニューギニアよりむしろ東南アジアの方がね、すごいですよ。妖怪の宝庫ですよ。というのはね、日本なんかよりもね、日本の妖怪もいきなり峠なんかに出たりするとかね、いろんな妖怪いますけども、マレーシアとかボルネオとかね、インドネシアなんかの場合はなかなか合理的なんですよね。最もなんです、合理的なんです。出方が合理的だし、最もですよね。なるほどと思うようなものばかりです。だからもう一度逆にこれ先輩じゃないかなっていうような気がしてね、いるんです。先輩、先輩ですか。ボルネオなんか行きますとね、そこらの村の人にちょっと質問するとね、熱中してしまってね、日生やした村長なんかも、ね、熱心に乗り出してきたりしてね、広角青を飛ばして話しますけどね、すごい迫力ですよ。ということは日常にそういうものがいる、感ずるってことですね、おそらくは。それでどういう環境かというと、やっぱ圧倒的に森が多いわけです、ジャングルがね、だからそういうところでは、そういう我々が霊と言ってるものが住みやすいんじゃないかなと思うんですよ。例えば先輩ではどういう具体的な紹介していただくと、今度出会われたものってどんなのありますか？
あのね、私が不思議に思ったのは、あの目玉の妖怪ってのはいないだろうと思ってね、うん、目玉の妖怪の話聞いたらね、いるってわけです。それはあのどこですか、それ。ボネオです。おう、それはね、あの要するにあの夫婦がですね、あんまり言えなく妻を離婚した場合ですね、あのその妻の生き量かなんか知りませんけど、そういうものを目玉に貸して夜男の寝床へやってきて、ここにかぶりつくってわけですよね。ここにかじりつくって、あ、その皮膚に、大切なところ、大切なところ、うん、ぼやぼやした髪切られる、そういう目玉の妖怪がいるんです。噛みつくんですか、それ。噛みつくんです。だからあの、うん、むやみに、だから女性はあんまり離婚なんかしていけない作るんですよ、これね。それからケムジャラ足ってね、ただケムジャラの足ができて、やたらに女性の股間を狙う、そこであの一緒に寝たがるっていうケムジャラっていうね、うん、妖怪とか。それはどういう格好してるんですか。ケムクジャラなんですか。ケムジャラの足だけです。トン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 と出てくるんです。足だけで、足だけ。さっきのは噛みつくってのは目玉って言われましたけど、目玉だけで噛みつくで噛みつく。足は噛みつかないですよ、ええ、ただ、現れてただ寝てるだけですよ。そういうわけですか。そう、別にあの悪く何も別にしないです。これはなかなか可愛いが、まあ、なんとなく分かりますね、気持ち、それから今の日本の、うん、あの森に対して挨拶、森の神に対して挨拶してから入るっていう、日本にもそういう式がありましたけど、それと同じようなことはやっぱボルドーとかマレーシアでもあるんです。挨拶して、挨拶、やっぱあの獲物を頂戴させていただくのにやっぱり敬意を表すとか、そういうことがないといけないんです。バナナを取るのでもバナナの先行ちょっと敬意を表してもぎ取るとかね。あ、それはその現地の人がですか。そういうものがないと、うん、そのバナナのせいという妖怪になってそのバットを襲ってくるんです。はあ、取らせていただきますって、こう、そう、敬意を表して、あ、そうですか。そうです。馬車にいるってわけです、妖怪がね、うん、その沼に行かなければいいわけです、うん、山本オスのいるね、沼に山本オスっていうのがいるんです。そういう名前なんですか、山本オス。山本オスのとこ行かなきゃ何も災いも起こらんのですよ。で行くと起こるから、そういう巣に近づくなってわけですけどね、私はその森にケケケケケって行ったら、あの村長はマサオになったんですよ。それでどうした。でなんでヘルクス行って一歩も行けないんですね。で20センチほど行ったために、あんなの人は後でこうね、いろいろこう手がこうなんかおかしくなってなんかしたらしいですけど、ね、それはこのあそこにあの指さしてもいるっていうわけです。山本さんいるって。これがそうなんですか。そうなんです。で私はそれ引き返したわけですけどね。で夜夢に現れるっていうわけです。これが。へ、であの私は実際ね、このこいつが本当に親方なんです。佐賀区はね、佐賀区っていうのは親方なんですよ。親方っていうのは、あの妖怪のね、あ、これや、妖怪の親方。妖怪の親方、妖怪っていうのは大体人間の指令ですね。死んだ霊と結託して、その人間をいろいろ病気にしたり事故死をさせたりするわけですからね、彼らの考えでは。であの人間の霊だけでそういう悪いことはしないわけですよ。でこういうのが
いて目に見えないけども、サガエクというの強い妖怪ですから、これがその人間の霊と結託してある人を病気にしたりとかなんかするんです。その理由というのは何代前にご飯をね死ぬ時にあまり食べさせなかったとかねそういう時の恨み、それは100年前の話なんかがね出てくる。 それ全部その彼らは竹の筒で水出て更新して通信するんです、ステートで全部わかるんです。それでこれはねこの時も近づかないです彼らは、ね、原因を左右してね、どうもこうそこが浅いとか、いや浅いってこれ行けるじゃないかってわけなの、この船が使えるとかね、なんとか言って動かないんです。この時とこの形は話を聞かれて想像して書かれた、そういうものではないんです。これは夜寝てその夢を見たわけですよ、ビシさんが、ええ、で夢だけれども3分の1ぐらい目が覚めて、なんだこれ夢見えてって言ったけど、これ本当に出てきたけど、これ すごいなと思ったのは、そのこういうとこものすごく細かく見えるんです。水のあれとかね、こう皮膚の具合からあれですね、現実にあったよりもなんか細かくね、それでびっくりして、あくる日まさかその時夢に出るってことは聞いてたけど、本当に私に出るってことは思ってなかったから、高校離れて、あそんな間違いなく坂井区だってわけです。長老はね、丸い顔したワニみたいなもんだったってこう言ったわけです。で、だからこれについてはやはり彼らの言うことは本当だったんですよ。夢にちゃんと夜出てきたですからね。へえ。だからそういう何か我々の未知なその霊物がいるわけですよ。でそれらは私の推理だと都会よりもそういう植物の多いところを好むようなんですよ。だから植物の多いところほどそういう話も豊富だし、なんとなく妙なものをこう感じるような感じはしますけどもね。で私は実際には昼間目覚ましてた時はやっぱりなかなか見えないですよ。妖怪というのは日本でもそうです、見えないですよ。まあ強いて言えば漢字みたいなもんですから、気配、うん、そういうもんです。だからこの場合彼らがその夜夢に見るって言ってたから、その通り見たもんだから非常に驚いてるわけです今でも。だからそれは何かってことをねこれからこの追求しようと思ってる。その場で書いて見せたんですか。その場で書いて見せ書いて見せ見せた。いやみんなびっくりしたでしょ。私妖精のことで言ったことあったけども非常によく似てるんですよね、妖精と日本の妖怪。特に英国人は妖精好きらしくてかなりの数の妖精が英国にいますから、妖精辞典なんてこんな熱いの出てますから、それで向こうはそういう目に見えないものを生まれつき掴む人はですね、妖精学者って言葉を使うんです。彼らは幼児、まあ、学者じゃないけど幼児学者って言葉なんです。3歳とか4歳でも幼児のことしてるやついるんです。それの場合は幼児学者ってから言うんです。子供でも幼児博士とか幼児学者とか言うんです。でそれらはまあ詩人になってとかなんかするらしいですけど、それはね大して努力しなくてもその
あの石の中に住んでる妖精がこうパッとこう、ま、入り口を開けてね案内してくれたりするんです。その世界に、世界に、うん、連れてってくれるってことですか。連れてくるんです。そのあそこでは英国の妖精学者ってね言って、妖精のことはあの非常に詳しくなるわけで、妖精の方で導くわけですよ。その原理で私もね、この一冊なんか行った時でもね、イースター島行った時でもね、妖怪はやっぱり10日に地元から来たんです。やっぱりいるんです、ああいうとこでも、イースター島なんかでもね。で、会えたんですか。それ、あのやっぱ形で会えるわけですよ。あ、形で、ね、それらのものは招いてこう自然の、あの自然にそういうふうになるように持っていくんでしょうかね、うん、そういうふうにこう手に入るんです、どこ行っても。で、私はこう病院で不思議に思い出したわけですよ。なんか私はこう働かされてんのかなと思って、ね、そういうものに、うん、働かされてるような気持ちなんですよね。妖怪たち、妖怪たちかなり冒険しますから、まあ、一生懸命もう年取ってもう引退してですね、世界漫遊計画を前から練ってたんです、10年ぐらい前から。それがこう実現できないんですよ、妖怪に捕まって。今で妖怪が結局案内するわけですな、自然にこう。じゃあ今そうするとこういうところに会いに行かれたのも結局は妖怪に招かれたってことですかね。そうなんですよ、招かれたとしかね解釈をできないんですよ。それによっていろんなものを手に入ってね、いろいろな知識が増えるでしょ、といよいよこうその世界に入っていくわけですよ。だから私はよくその自分自身は自動車だに例えると運転は自分一人でやると思ってたらね、こう知らない間に助手席に誰か見知らぬ人がいてね、ハンドルにこう手出してこう進路を変えるやつがいいんじゃないかっていうのは気持ちがしてるんですそれがねやっぱり私もそういうのは強くなってきたのは65ぐらいからでしたね。それまで不思議だ不思議だと思ってたんです、いろんな本読んでも分からないしきた。ということは65というと今からまだ10年ちょっと。そうで70になって覚醒するわけですよ。70歳から覚醒に至るわけですよ。でそれから一歩ずつ階段を上がるから、上がるたびにこう展望が開けるから、あれああいうことだったのかとか、一年一年階段上がる、覚醒というのは冷めてくるわけですか。冷めてくるわけです。で驚くわけですね。驚くと同時に家内はだんだんボケてきたってこう言うけどそうじゃない、あの覚醒してあのあそうですか、来るわけです。それで、あのそうですか、だから楽しくてしょうがないわけです。でこの前もね民族学会の人が来て話したら、その話したらね、あ我々も早く70歳になりたいなって言うけど70にならなきゃダメですか。何あのあまりにもこの唯物論的な教育でこう押さえつけられてるから、なかなかねその私自身も疑問に思ってたんですよ。バカなこと自分自身で考えるもんだなと思ってた。65なんですけどね、だいたい40ぐらいおかしいなと思ってたけども、少しずつこの不思議だ不思議だっていうのが重なっていったんです。だから覚醒に至ったのは70ですから大変ですよその常識を剥ぎ取るのあが大変な作業ですよ。この15年で水木さんが集めた世界の妖怪や精霊の像は2000体近くになります。その多くは水木さんが子どもの頃から親しみ描いてきた日本の伝説の妖怪に共通するものがあるといいます。しかし日本の妖怪は森が消え都市化が進む中ですっかり姿を消してしまいました。そして今妖怪と人が共に生きる世界を描き続ける水木さんの漫画に子どもたちや中年のサラリーマンの人気が集まっています。今みたいな場合だと環境は良くないでしょう、そういう霊的な霊には。あのやっぱり物がなくて植物が豊富と、うん、いうことが条件なのかな。だからこう
なんとなく物終戦の後の物の間はね、物があればもう幸せになれると思ってまして、我々でみんなが一生懸命働いて、まあ物増えたんですけども、やっぱ物だけじゃないっていうことがね、まあ分かったわけですけど、まあ、そのバブルの崩壊前から多少感じられてたんですけども、確かに金をこうして握ってもそれではある種の満足が得られても、やはり幸せにはなれないっていうことが分かったような、みんなが分かったような気がするんですよね。やっぱりゆったりした心とかなんかそういうようなあれするにやっぱりお化けが必要だし、それから森とかなんかをね、保護するためにも昔は森に頭を下げたという、そういうような考え方がこれからは必要じゃないかと思うんですよ。あまりこう嵐回りすぎて物第一主義だけでも片付かんような風ですから、だから物はたくさん作って、しかもそういう自然に対しては敬意を表するっていうあれが必要なのかもしれないんですよ。何かこう物を使い終わった時でもご苦労さんって気持ちになったらなりますよね。つい捨てられないっていうか、それがやっぱりそういうことを復活させるようにこうあれしてるのかも分かるんですよ。例の方で目に見えない方々がそういうようなことを人間にあれしようと教えようとしてるのかも分かるんです。水木さんが持ち帰った一体一体顔の違う世界の妖怪像。水木さんは妖怪たちのささやきをいつも近くで聞いていたいといいます。これから行ってみたいところはメキシコ、シベリア、遠くアフリカの国々、そして沖縄と東北地方、各地の妖怪に招かれて水木しげるさんの旅はまだまだ続きそうです。だいたい昔からね、そこの像を持って帰っておくとね、彼らが話をだいたいしているってことが分かってた。やっぱり魂のこもった像はね、木で作った像でも語るんですよ。暮らしをちょっとおしゃれに変えたい、安らぎと潤いを作り出したいと思いませんか。自然を取り入れたおしゃれな暮らしをしている3人の女性をご紹介しましょう。ちょっと頑張れば手の届く素敵な暮らしのヒントがたくさんありますよ。初日はエッセイスト土岐芳美さん。自然に囲まれたヨーロッパの田舎風の家で週末を過ごします。2日目は画家の宮迫千鶴さん。伊豆高原の自然の中で夫婦で暮らしています。最終日はトータルコーディネーターのフローレンス西村さん。スキューバーダイビングに熱中する海辺の生活をご紹介します。 BS2 27日夜10時から3夜連続です。インターネットで国境を越えて人類共通の課題を考える地球法廷。今年は原子力エネルギーをテーマに討論を行います。ホームページでは今原子力を考えるための情報を発信しています。このホームページにアクセスしてあなたの意見を世界に発信してみませんか。皆さんの討論参加をお待ちしています。番組は8月の放送予定です。テレビラジオの情報誌週刊ステラ、今週の特集は朝の連続テレビ小説天うらら。ヒロインのうららと幼なじみかずみの2人にスポットを当てた女の友情大研究。また特別連載はサッカーが楽しくなるにわかファンのためのサッカー観戦入門。今週もステラのお求めは書店またはフリーダイヤルでどうぞ。